適当にってわけにはいかねえよな。上田城とどうこ、あれはもうやってやるさ。妖魔と戦う一団おさぞろいと見える。敵も去る者のようだ。急ぎ救援に向かわん。剣道寺よ、とっとと太鼓棒を捨てろ。よくやったのを忘れるなよ。俺の番だな。この者の力を見極めたいところだが、いささか手が足りぬか。私が三人がかりでも抑え込めないと。行くわ行くわ。俺が押されてる？マジありえねえ。はっ、あ、俺の番だな。命ぜられた。お前たちを止めねば。私が出る。トムが名のほかに何も持つ、何も覚えておらんの。私はウロイ、何も発作望まぬ。命ぜられるままをなす。俺の番だな。ここは聞くとしよう。のあいつ、他の途中で逃げやがった。もしや貴公らはアグアに導かれた者たちか。俺たちは四天童子なる鬼を追っている。加勢してくれないか。門を開けろ。はずで押しするぜ。よっ、ほら立ち上がれ。よっ、何も考えずに突撃とは。私だけ余裕の手段が正真正銘のうつけだな。正則を見ていると弁慶を思い出す。あいつは今どこにいるのか。私だけのこそ大将を撃つ好機。ああ、我が軍も続くのだ。ずいぶんあっさりと思うの。何かある。逃がさねえ。以上だな。分かっておらが出る。諸葛丹殿の説明は。いや、けどな、諸葛丹が俺の言うことを聞くかどうか。黙ってきやがれ。私が出る。まだ面倒くさいが抜けていないよね。分かった、今だ。飛んで火にいる夏の虫よ。はっ、今だ、四天童子。太鼓棒をひねり潰せ。承知した。かような切削、読めぬはずがない。そこ貫く。おりゃ、俺の番だな。そんな俺の必殺の策があっさり。行くぜ。あとは任せた。私が出る。行くわ。天兵、長篠より援軍が到着しました。
やってくれたか馬長殿。我らも奮起し勝利へ邁進せん。実に素晴らしい。私が出る。せいぜいあがくがいい。邪魔ない。主天道寺か、あの妖力、存在感、あるいはあのものこそが我らの希望となるか。未来への希望、信じて進むだけ。太公望殿、あん、見事。うまくいった。